レブマン氷河は、タンザニア北部のキリマンジャロにある氷河。キリマンジャロの南東面にある。氷河の名称は、これを1848年に発見した、ドイツ人の宣教師、探検家のヨハネス・レブマンにちなんでいる。キリマンジャロの頂部を覆っていた、アイスキャップの残部であり、20世紀以降、大きさの縮小が続いている。1912年から2000年の間に82%の、 氷河が消失した。2004年、NASA による、航空写真。キリマンジャロの主要な氷河の位置が記されている。説明がない箇所は、小さな氷河か雪原である。ゲイ、ナンシー、クライミングキリマンジャロ。SFGATE.com。リリーブド2006年9月2日。ヤング、ジェームズ、ステファン・ヘイセンレス。グレイシャース・オブ・アフリカ。 U.S. ジョバロジェクルサーベイプロフェッショナルペーパー1386 G-3 U.S. ジョバロジェクルサーベイリリーブド2006年9月2日スノーズ・オブ・キリマンジャロディスアピアリンググレイシャル・アイスロス・インクリーシングオハイオ・ステート・ユニバーシティ2006年9月2日閲覧ありがとうございます